暇なの今日は。暇でしょ、週末でしょ、多分忙しいのって。ねえ、頑張って。どうも。そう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 、イケメンだけどナンパれんだよね、不愛想だな。うん、米読まないかな、寂しい。何が米読まないか寂しいよ、ほんとねえ、ほんとよ。不愛想だったね、ダブル、イケメンなのか不愛想ね。火打ち石叩きながら歩いてる、こいつ絶対接客向いてない。読んだわよ、うん、寂しい、うん、聞こえてるよ、見てるだけで楽しいよ。ダブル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 、ねえねえ、そうそう、うんうん、何なんそれ、ほんと、ねえ、読んだところでよ、ほんと、ねえ、でしょ、これに何を返せっつうのよ、ほんと、そうでしょ、ほんと、今のね、そう、ねえ、米なんかうるさいね、ほんと。米なかったら米なかったでって、ほんと。ねえ。なんなのよ、一体もう、ほんと。自分たちが作ってると思ったの、あんた。ほんと。ねえ。もう、タヌキはいいの。もう、ほんと。ちょっと。いい子にしてても、今日は。ほんと。ねえ。アサブ、うん、アイテムにしか当たり前でしょ、本当ね、アイテム大事よ、だってあなた。ラーメン美味しそうじゃない？ラーメン美味しそう、パンダ中華だって美味しそうね、これね、パンダ中華だって、ここにしかない感じするね、お店ね、パンダ中華って。ラーメン、野菜担々麺美味しそうね、野菜担麺とかどう？ねえ、ちょっと、あ、待って、あ、結構美味しそうね、うん、美味しそう、美味しくないの？私はパンとフルーツを食べた、思わないだって、なんかもう変な人ばっかりね、夜中ね、うん、ね、夜中ってなんかさ、変な人いっぱいいるわね、皆さんね、なんかね、何ですか？何ですか？うん。
終わったわ。終わりました皆さん。110番入ってるんですって皆さん。たくさん110番入ってるんだって皆さん。うん、そうそう、わかんないけど私が女子トイレ入ってるって。じゃあ私が女子トイレ入ってるって。男性なのに確認したいんだって。私が女子トイレに入ってないかどうかっていう。そんな今ここで放送切ってそれを見せろっていうのって私言ったの今。うんねえ、そう、それもなんかちょっとおかしいんじゃないですかって言ったね。私はしてないしみたいな、ねえ、ほんと必要に責めるのも違うんじゃないですかって私も言ったのよ。いやそしたらすいませんって言って、やってないもんやってないんだからみたいな。そうそう、女子トイレにも入ってないわみたいな。そうそうそうねえ、いやほんとしつこいんじゃないですかって言っちゃったのよね、もうほんと。ほんとに虚偽通報もいいところ、皆さんに虚偽通報も。いやほんとにめんどくさいと思ってね。虚偽通報よ皆さん。でさっきのなんか揉め事はな、喧嘩なんだって。あっち喧嘩だって皆さん、喧嘩。でまだいるんですかって言われたから、なんでですかって言ったら、やっぱちょっと帰ってほしいみたいな。警察の通報がすごいみたいでね、ちょっとね、帰ってほしいみたい。やっぱりね、通報がすごいんだって。でもしゃあないよね。いや警察もね困ってたよ。ねえ、そうそうそう、しゃあないっすよね。電話がすごいなって。もう。泣いてないよ。いやラーメン食べようかなと思ったんだけど。でもね皆さん。そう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 、ラーメン食べれないよね、もう。そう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 、いやお店までまた電話来そうじゃん。じゃあお店まで電話入りそうでしょ、もう。だって皆さんカラオケにも電話入る、警察にも電話いっぱい入る、もう絶対電話入るでしょ、ラーメン屋さんにも。これはもう帰った方がいいよね。もうね。日頃の行いが悪いからってこと？何そこで何こう通報されても仕方ないってこと？
まあそうよねっていうふうにちょっと言えないよね私もね、それはそうそうそうねえ、日頃の行いが悪いって例えばどういうことじゃん、だって別になんかそんなね悪いことしたなんて思ってないもんね、なんかしたっけ私、昨日お料理したんだけど、その前お休みしてね、その前は女装してメイクしてね、その前何したっけ、別に何もしてないよねねえ、リスナーに当たりが強くてって全然当たり強くないよね、ねえ、そうそうそう、え全然よ、いつもこんなんだよねみんなね、あ特命さんナビありがとう、どやさどやさどやさありがとう、いつもこんなんじゃない、だって圧が強いって、でも言ってもこんだけ見てるじゃん人ね、こんだけ見てくれてるじゃんだって、結局ねでしょ、嫌なら見ないよね絶対、本当に無関心なら見なくない、だってねえ、何を言ってんのかしら本当、あのね虚偽でなんかそういう風に女子トイレ入ってるとかね、ねえそういう風に電話してる方がおかしいに決まってんねや、わかる、どう見てもね、本当警察のねそういう風な税金を使ってね、わざわざそういう風に虚偽の通報してね、出動させてね警察を、ねえ、そうそうそう、その方が一番ひどいと思わない、逆にそれは何、全然かばおうとしないの、そういうのは何、叩かないのね、ねえ、そうそうそう、例えばじゃあ私の日頃の行いが悪いっていう風にねなったとしても、例えばそういう風にね虚偽通報してる人のことは言わないんだね、逆にね、そこをかばうんだねって話よ、ぶっちゃけね、いや同じ同類だよじゃあね、同類、そうそうそう、でしょ、そこに賛同を送ってるってことはそういうことだよね結局、そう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 、でしょ、いやもう疲れるわもう本当ねえ本当よ、録画を見せろって言われたからね、もう本当めんどくさいわと思って、そうよ常日頃そんなね、あ匿名さんありがとうございます、誰にも迷惑をかけてない人なんて世の中にいるのかしら、絶対ないよね本当、そうそうそう、ねえ、ああ疲れた、もう最後の最後にすごい疲れた皆さん、私はよいしょ、ああそうラーメン食べたかったわね本当、もうテンションだだ下がりよ本当ね、そうそう、どうしようかな、 QR かなんかにまとめるわ皆さんね、今日の写真ギガファイルかなんかにまとめて、ツイッターかなね貼り付けるんでペタッと、そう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 ね、私の方でなちょっと厳選してね、あとインスタグラムの
方もいいのかな、ちょっとそうそうね、疲れた、ほんともう5時だわ、家着いたな、ねえ家着いたら5時、いや警察でもしゃあないよね。でもね警察すごい優しかったよ皆さん、全然全くよ、話聞いてくれたもん、私言ったもん、足立区の親善大使ですみたいな、そしたらそうなんですかみたいな言われてね、そうよみたいな、足立区長に認定されてるんで私はみたいな、みたいな、すごいですねとか言われてね、向こうに、そうよ本当こんな私がね何かするとでも思ってんのみたいなの言ったもん、そうよねえ、ねえ逆にそういう虚偽で通報してる人を捕まえてほしいみたいなね言ったのよ、そうそうそうねえ、もう本当にね、あ何これ、これ何、これ何一体、なんだろう、これ何一体、なんだろう、ファンレターかな、ファンレター、手紙読んでみようかな、ねえお手紙読んでみよう、なんか怖くないよね本当なんで怖いのよ本当ねえ、こんなね時間にねなってまで警察にバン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 電話してね、虚偽通報したりねカラオケに電話したりのが気持ち悪いわね、そっちの方が犯罪者よ犯罪者、これなんだろう、いやもうリスナーさんだってもう分かるよねこれね、ありがとう駐車場代に使ってね、だって、あ親子、あ親子、さっきの親子、あらお金が入った、お金がねえお金があった皆さん、そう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 、あらありがとう、ありがとうございます、ありがたいありがたい、そうそうそう、いやもう場所で分かったらしいよ、どこ止めたかね、ほんと皆さん、いや嬉しいわほんと皆さん、よいしょね、いや分かるのよ大体、あっちも分かるもん大体、足立区にねこの前ぶらまいちゃいたけどすぐ分かったもん私、ねイルミネーションかなんか見ててね、ぶらまいちゃんすぐ分かった私ね、周りの背景で、そうそうそう、ねえ、そうそうでしょ、ルナさん、私ここ今度私今度ライブするんですけど、よかったら私のライブによかったら出てほしいんですけどよろしいですかとかっていうふうに私この前電話で言われたもんだってそうそうね言われたよ、そうやってブナマイちゃんからそうほんと、カップヌードルあるなら何あるかな、来てほしい、カップヌードルならあるかな、来てほしい、何カップヌードルって、カップヌードル、あ食べ物ってこと、お家に来てほしいってこと、お家ちょっとね、いやちょっとお家興味無理よねえ、もう行かないわよお家ちょっと行かない行かない、もうお家は無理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 、もうほんとねえ、いやほんと寝る時間なくなるわもうほんと、だって皆さんもう3時40分ね、3時40分2回乾燥してね、2回乾燥てか早いね、2回乾燥するのねえ早っ、いやいやほんと、そう2回の乾燥だよ皆さん、もうすぐそう高速混むんで、様首都高がね混むから嫌なのよ、ほんと明日早いのって、明日早いんでライブなの、
皆さんライブでね、明日ちょっとどうしてもね、あのリハーサル行かないといけない、リハーサルからね、リハーサルもあるしね、皆さん本当。ちょっと待って、いいかな、私もう帰るよ皆さん、いい、もうお腹空いちゃったけども帰るわ、よし帰るよ皆さん、私よいしょ、はーい、さあまたね、ほんとお疲れ様でした、はーい、お疲れ様です、はーい、おやすみなさーい。